ただいまアンチョビの塩気でカブの甘さが爆発。記憶に残る一皿。おばあちゃん直伝の一手間で変わるおうちパスタ。カブとアンチョビのペペロンチーノを作っていくよ。オリーブオイル、ニンニク、輪切りの唐辛子、アンチョビ、カブ、塩と胡椒。少し焼き目がついたらカブの葉っぱを入れるよ。白ワイン、水、パスタ。中火から強火で混ぜながら煮込むよ。好みの硬さになったらオリーブオイル、塩と胡椒で味を整えて少し混ぜたら盛り付けてアンチョビと胡椒をかけて完成。白ワインと一緒に召し上がれ。